はい、どうも、なおちんです。さあ、今日もワンピースオデッセイやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、ついに、レベルがマックスまで上がりました。見てください。レベルマックスは、99となってます。必要な経験値が、レベル99までに、約1億ですね。1億の経験値が必要です。で、レベル上げですけども、クリア後にやりました。うん、クリア前になると、一回の戦闘でせいぜい数十万なんだよね。めちゃくちゃ入ったとしても。なので、1億の経験値はちょっと貯めにくいかな。やっぱりレベル上げをするのであれば、クリア後にやるようにした方がいいです。で、やってて分かったんですけども、このゲーム、レベルよりも、装備が重要です。装備の方が重要。まあもちろん、レベルもね、重要なんだけども、装備は重要ですね。で、レベル99の時のステータスがこんな感じです。装備は何もつけてません。何もつけてない状態で、これぐらいのステータスになります。はい。で、他のキャラクターももちろん、レベル99まで、上がってます。他のキャラクターもね、99まで上がっちゃってますね。で、キャラクターごとにステータスっていうか耐性だね。耐性が若干違うので、まあ、それもちょっとこのゲームの面白いところですよね。耐性って結構重要なので、この耐性の積み方とかが結構面白い感じになってます。では、レベル99はどれぐらい強いのかお見せしましょう。基本的に、この島のところにいる、雑魚敵、まあもちろんメモリアの中の、雑魚敵もそうなんだけども、基本的にワンパンで、倒していくことができます。なので俺はね、全体攻撃を、できるキャラクターっていうのを入れてますね。全体攻撃で一気に蹴散らしていく、そういう感じです。まあ昔はこういう感じではなかったんだけどね。うん。まあ、装備とかが揃ってくると、こういう感じで、敵を一掃することができます。はい。で、これぐらいの経験値とお金が入りますね。うん。まあ、これが島の雑魚どもですね。で、ここが島の最奥ですね。最奥の敵も、基本的には、簡単に倒すことができます。でもね、ワンパンじゃないのよ。ワンパンじゃない。うん、やっぱ敵の耐性とかにも、気をつけていく必要があります。レベル99でも全然やられる可能性があるので、まあ、耐性とかはすごく重要ですよね。でも、まあ大体ダメージは与えれるようになってます。うん、で、俺の、基本的なパーティーはこの感じですね。ルフィとブルック、ゾロにチョッパー。というパーティーにしてます。まずブルックでニューワールド全員の攻撃力を上げて、で、その後に、全体攻撃を持ってるゾロ、そしてルフィで攻撃していく感じですね。で、チョッパーで回復だね。うん。まあ、レベル99になっても、最奥の敵はかなり強いので、気は抜けないところですね。イベントなんかが起きると、一撃で1万とか食らう時もあるので、うん、まあまあ、注意しなきゃいけない。攻撃力を上げて、全体攻撃ですね。だいたいこれぐらいのダメージです。はい。まあまあ、半分ちょっとは与えれるかなっていうところだね。多分装備次第では、ワンパンいけそうな気もする。まだ装備がね、全然出来上がってないので、装備を作り込めば多分いけそうな気はします。うん、まあまあその時にはねまた動画を出すと思うんでお願いしますね。はい。まあ2パンみたいな感じですかね。うん、2パンもしくは、3パンっていうのかな、言わんと思うけども、まあ、3回で倒せますね大体が。で、レベル99になったら、もうやることないんじゃないのと思われるじゃないですか。いやいや、やることあります。
敵もね、まだまだ強いんですよ。それが、最強装備を持ってる11人の、敵、このキューブですね。ここがね、まだまだ強いですね。では戦っていきましょう。ここボンちゃんですね。このね、真の、敵がめちゃくちゃ強いのよね。こいつと戦うのがまだまだ、面白いし、こいつらが落とす、激レアアイテムなんかを集めるっていうのがものすごく重要です。どれぐらい与えられるかな。まあ、とりあえずいつものごとく、ニューワールドで攻撃力を上げてからいきましょう。多分ね、攻撃力まだまだ上がるもんね。うん、どれぐらい、あ、そんな効かないな。2500、まあまあ効くでしょ、まあまあ効くでしょ。これ耐性積んではないけども、スピードに強いルフィが食らって2500だからね。これテクニック系が食らうと1万ぐらい食らうんで、うん、まあそういうのもしっかりとね考えながら戦わないといけません。この真の敵になるとね、どれぐらい与えれるだろう。ニューワールド入れて、ああ耐性下げればよかった。敵のどんぐらいいく？ 2、3万いくか？ 3 万！あー、でも3万でも全然 HP まだまだあるでしょ。こういう時にはアイテムで、パワーに弱くするんだよね。ここか。これだね。いけ！ 3 ターン。パワーに弱くなって根性も下がるので必殺技がものすごく通るようになりますね。どんぐらいいくか。思い出せ。3時でも3万いくかな。いや4万いくか。2万6000。あー、まあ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 そんなもんでしょう。はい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 、ちょっとスピードアップします。これで4万いくだろうね。たぶん。スネークマンゴムゴムのキングコブラ。あー、ギリ4万か。ダメージ効く。ダメージ効く。これカジバーとかあるんで、カジバーが結構重要になるかもしれないね。後々になると。まだちょっと使い方は分かってないけども、はい、倒しました。アイテム出ない。ここで激レアアイテムが出る可能性があるんですよね。今回出ませんでした。はい、ということで今日はレベル99になりましたのでご紹介でした。ちなみに装備をつけてからのステータスがこんな感じですね。攻撃力が、1万8000まで上がってます。多分、一番モリモリにした時が3万いくかな。3万いくと思う。まだ俺はまだ作ってないけどね。でも3万はいくと思います。その時は相当強いだろうね。はい。ということで、レベル上げなんかは、一応あるんですけども、その説明まで入れるとちょっと長くなるので、次回の動画で説明させていただきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。